え、今度は何？アプリ起動したら演出始まっちゃいましたが、バースデーショット、誕生日演出？でも以前見たやつとは違うんだよね。誕生日おめでとうと大合唱されるやつではない。バースデーショットデセンバー、12月になったからってことなんかな。いやもうアプリ起動するたびにワクワクさせてくれるよね。ウィンドボーイズ、ウィンボの実況を今日もやっていこうかと思いますが、このアプリに対して一部批判的な意見もあるっぽいけどさ、それはもうその人向けに作られたアプリじゃなかったってことなんじゃないと思いつつ、俺は超神アプリだし豪華声優陣最高って感じているので、ポジティブな要素を前面に発信していければと思います。やっぱりさ、このチャンネルもそうだけど、今評価してくれている人を大切にして、今評価してもらっているところを頑張って磨いていくことがやるべきことってやつなんじゃないかなって思うんだよね。というわけで一緒に楽しもうぜ。メインストーリーの続きご覧ください。どうぞ。今回は一章威風堂々の終盤に差し掛かるところを新刊からです。見ていきましょう。ボイスありでね。いやほんとね、豪華声優陣楽しく見ていけますが、不祥事で活動休止の吹奏楽部を再建していこうっていう物語だよね。うん。そして新刊当日、お、新刊まで来ましたか。まあ、主人公はね、新入生と共に立ち上げた新吹奏楽部の顧問教師です。場面は新入生が新入生歓迎コンサートを自らやろうとする場面から。どうなっていく？ダンス同好会のステージは2時からです。見に来てください。よろしくお願いします。まあ、この辺は普通は先輩方がやってるんでしょうけれども。茶道部です。2階の空き教室でお茶会実施してます。よかったら足を運んでください。そう、女子生徒いたんだってなりますよね。驚愕なんです。まあ、男子キャラばっかり出てきちゃうからね。すごい、今日はフェスティバルか。まあそんなもんかもね。本当にそんな感じするね。みんな一生懸命だな。まあこの1年を左右しますからね。俺らも負けてらんねえな。ああ、ほうほう、実に興味深い写真だな。この構図の切り取り方、確かに想像力をかきたてられる。がしかし、これでは被写体が何を認識し、どのような感情を己に誘拐させているのかわからない。写真部かな。写真というのは被写体が発する感情やメッセージを了解し視覚的に投影するものだと思っていたのだが。めっちゃ分析するね。この場合、このものの意思はまた別の場所に宿ることとなり、かのものの存在性や実在性は当人のものではなくなってしまう。早く姿見せたら。あのすみません、もう少し静かにお願いします。こっちが写真部の生徒さんかな。なんだろう、写真部の展示の方、ずいぶん熱心な人が来てるみたいだね。アンチと紙一重だけどね。他の部の様子を見るのは後だ。とりあえず今は僕たちも早いところ準備を済ませよう。そうね、周り気にしてる場合じゃない。よし、ではチューニング部で。音合わせだね。オーケーだ。いよいよって感じがするね。まあまだスタートすらできてねえんだけどな。そうね。まあ10人集めないといけないからね。まずはどうしたの、みなと。腹でも痛いとか。緊張しちゃうタイプ？そうじゃない、楽しみだ。大勢の前で演奏するの、これも初めてだ。うん、ずっと一人で練習してきたんだもんね。入学式にあれだけ大勢の前で演奏しておいて何を言う。確かにそんなこともありました。あの時は一人だった。でも今日は違う、みんなと一緒だ。うん、そこが重要なんだよね。いいメンバーにしても、セリア先輩、俺たちが参加することをちゃんと許可取ってくれたんだよな。大丈夫大丈夫、バッチリよなんて言ってたけど。まあうさんくさいところはあるからね。実行委員にも何も言われなかったんだ。特に問題はないということだろう。まあ吹奏楽部自体が不祥事を起こしてあんまりいいイメージ持たれてない可能性もあるからね、学校的には。だよな。じゃ、行っか。
そろそろ体育館まで行こうか。ここをどう通したのかだよね、意見を。佐野先輩イケメン、トキ先輩もこっち向いて。これ軽音部ね。軽音部ほんとビジュアルいよ。顔ってうっせえな、音を聞きやがれ音。まあ、この辺もね、元吹奏楽部のメンツなんだろうと思われるメンバーだし、おそらく吹奏楽部として裏では活動しようとしてるんじゃないかなって気がするんだけど、どうなんだろうね。トキ、シー、観客席に聞こえるよ。終わり。じゃあ次で最後の曲だ、聞いてくれ。あら、ガッキー、久しぶりね。ああ、セリアさん、お久しぶりです。髪伸びました？お、新キャラ。あら、わかる？かわいいでしょ。ガッキーは軽音のステージ出ないの？あ、軽音部側なの？僕は助っ人みたいなものですから。それにドラムはつぐみさんだけで十分ですし。あ、じゃあパーカッション系のキャラなのかな。そう。やっぱり大きな音で音楽を聴くのはいいですね。ドンドンシャン、ズタタンタンって体に響いてきて。そうね、体に響くんだよね、パーカッションの音ってね。そうね。でも今日はもっとガッキーが喜びそうなものを見られるかもよ。え？チャンネルはそのまま、こうご期待ってね。うん、このチャンネルもそのままでお願いしますよ。僕が喜ぶもの？あ、来てるわね、ウィンボ。準備は整った？あ、ここで正式にウィンボって呼ばれるんだね。ウィンボ、いぶきウィンドボーイズの略称よ。ファン向けに親しみやすい呼び方があった方がいいでしょ。なるほど、そういういきさつなんだね。はあ。それよりまだか、出番は。今軽音部の演奏が聞こえてるでしょ。それが終わったらあんたたちの出番よ。うん、この3年生の先輩がプロデューサー役を買ってくれたんだよね。観客が吐ける前にここからバーッと突入してステージでガツンとかましちゃいなさい。はい。いいわね、ワクワクしちゃう。じゃあ私たちは観客席から見てるから。だから行きましょう。あ、はい。みんな頑張ってね。うん、宝くんは吹奏楽部出身じゃないからこうしてまだ部員にはなってないんだよね。あ、ちゃんと聞いてろ、宝。俺たちの演奏を。まあ、宝くんも入ることになるんだろうけど、どういう形で入部してくれるのか、この辺も楽しみだよね。うん。To be continued。 4人の演奏。いよいよね。楽しそうだな、ゼニー。まあね、ねじ込んでくれてありがとう、リョウ太郎。生徒会に掛け合ってくれたんでしょうね。後で厚影に何か言われそうで今からハラハラしてるよ。これ生徒会長のことね。その時は私も戦ってあげるから心配しないで。出ないと困る。こんな無茶をするのは今回だけだからな。あ、結構無理やりなんだね。さて、どうかしら。つうわけで軽音部よろしくな。軽音部の皆さん、ありがとうございました。ではこれにてステージ発表を。ああ、すみません、この後もう一つ発表があるそうです。あ、なんかイレギュラーな感じ。何の部活だろう。軽音で最後のはずだし、なんだろうね。手元の資料にはないやつ。え、あのトランペットのやつ、入学式のやつじゃん。なになに、また乱入？もう乱入キャラみたいになっちゃってる。うわ、めっちゃ注目されてる。なぜこんなにざわついている？この辺も分かってないってことだよね。おお、ちょうど間に合ったようだな。総集。はあ、僕が喜ぶこと。まあ、サプライズではあるよね。吹奏楽部本当だったんだ。
だから言ったでしょ、兄ちゃん僕の言うことを信じてなかったの。まあ裏吹奏楽部的なところはあったもんね。いやそういうわけじゃないんだ。ただもう後戻りはできん。行くぞお前たち。うわいい場面。ワンツー四人しょぼくね。んなこと分かってんだって。でもここでやらないと。うん、この強引さが青春っぽいよね。軽音の後だと寂しく見えるね。まあ、あの人気だったしね。すごいアウェー。でもまあ恥はかき捨てって言うし。ちょっとなんだよあれ。もしや吹奏楽部とか言わないよね。言っちゃうんだろうね。でも木管と金管やで。おんまもんの吹奏楽や。そうね。そういう意味じゃないってバカ。あんな下手くそな演奏は。まあ先輩方からしたらそう思っちゃうかもね。でもさ、なんか、うん、すごく楽しそうだね。音楽の楽は楽しいだからね。タカラも吹いてみたらわかる。いつか宝の色も見たい。なんかいろんな人の心を動かしていくんだね、音楽の力で。でも俺と港たちとじゃこんなにも。何考えてんの。だからセリア先輩生き生きしてるなと思って。港たち、うん、いい表情。よし、ここまでは悪くない。次はトランペット。みなとかましてくれ。よし、飯塚くん、タイミングはバッチリだ。あとは周りの音を聞いて楽しんで奏でられれば。こんな大事な場面ですけど、中条謝らない先生と名付けてプレイをしております。飯塚みなとくんのことね。飯塚くんとは王声と総衆と響くの音、そして俺の音、全部混ざって綺麗な色になって空に飛んでいく。楽しい。もっともっと響け。もっともっと広がれ。吹き抜けろ僕らの音楽。ここでテーマになるんだね。あれまずかったかな。まあ、この静寂ちょっと怖いよね。噛み締めてるんじゃないかなと思いますけどね。あ、ちょっとずつの拍手。あ、これ感動的だよね。でも拍手弱くない？ソーシュ、なんか言え。うわ無茶ぶり。こういうのも男子高校生っぽいけどね。突然の演奏で混乱させてしまい申し訳ありません。僕たちはまだ4人ですが、本気で吹奏楽部を再建するべく日々真摯に活動をしています。うん、口下手なのにたどたどしい感じだけど、だからこそ一生懸命さが伝わってくる感じ。皆さんどうか僕たち吹奏楽部を応援してください。そしてぜひ一緒にやりましょう。うん、この気持ちはね、楽器を通して音楽を通じてみんなに伝わっていることでしょう。本来見えているはずのものを見まいとするときに人は目を背け、物理的に視界に入れないという行動に出るものだ。語り出したよ。それすなわち君は彼らの言う吹奏楽部に実在性を感じ認めているということに他ならない。哲学的だよね。吹奏楽部はなくなっていないと。さっき写真部で語っていた彼でしょう。厚影先輩、生徒会長。吹奏楽部でお待ちしています。逃げるのか厚影。やれやれ、とんだつまらない男になってしまったものだな。まあそういうわけで、みんな俺らと一緒に吹奏楽やろうぜ。興味ある人は。ちょっと飯塚くん、引っ張らないでください。俺らの顧問
本の先生まで連絡ください。そうね、先生に連絡お願いします。え、なぜ驚く？お前は俺たちの顧問だ、そうだろ？まあ、お前って先生に言ってくるのはどうかと思うけどね。さあ、ハイタッチという名のロータッチ。はい、でも青春の渦中って感じがするね。皆さん、私たちと一緒に音楽をやりましょう。吹奏楽部で待っています。よろしくお願いします。決まったね。ストーリークリア。ここまでが第一章。そしてここからが第二章、ふるさと。新刊を終えてどう風向きが変わるか。モテるなら秒で入部。お、おはよう、ミト。ああ、おはよう。ああ、わかる。サッカー部のキャプテンでしょ。めちゃくちゃかっこよかったよね。ザ・花形。あとさ、軽音のドラムの人、あの人もめっちゃかっこよくなかった？水部に入部ですよ。そうさせたいけどね。なあなあ、お前何部に入ることにした？バスケ部かな、中学でもやってたし。まあ、やってた部活を続けるっていうのが王道にはなるよね。先週末の新刊の話で持ちきりか。吹奏楽部はどうなるかね。まあそういうわけで、みんな俺らと一緒に吹奏楽やろうぜ。興味ある人は俺らの顧問の先生まで連絡ください。うん、バッチリ大鳥としてね、決めたはずだけど。よろしくお願いします。印象には残ってると思うんだよね。まあ、楽器経験者たちに。あそこまでやったんだから、水部にも人来てくれないと困るんだけどな。うん、響いてくれることを祈るけどね。おはよう。あ、キビくん、おはましゅう。もう来てたんだ、来るの早いね。マシュマシュマシュー君は気が変わりました？ああ、うん、おはよう。慌ただしいの嫌だから。じゃあマシュー君苦手じゃない？へー、なんか響くんぽい。あ、てかさ、これもらっちゃったんだけど。え？ほら、これウィンボファンクラブとかポニヤバじゃん。ファンクラブ作っちゃう部活とか僕聞いたことないよ。すっごいよね。これ先輩の力だよね。セリア先輩のおかげ。結構ちゃんと作ってるね。え、ちょっと待って、何そのビラ。でも部員が知らない。ファンクラブってことは女の子にキャーキャー言われちゃうってことでしょ。こんなことするならもっと早く教えてよね。言ったじゃん、僕モテるなら秒で水分に決めるって。じゃあ入ってくれる？人の話聞いてないし。ってなわけで僕水分に入ることにしたから、これからよろしくね、キミくん。ちょろいな。本当に入るの？もち、女の子にキャーキャー言われたいし、僕にもファンだ。いやー、考えただけで上がるよね。そういう欲があるタイプってあんまりファンつかないイメージもあるけどね。涼しくしてる方がモテるような気もするけど。そっか、よろしくね。っていうか、そのビラどうしたの？僕たちが作ったやつとは違うし。どこで？あれ知らないの？ほら、校門のところ来て来て。あ、突然何？誰の仕業なんでしょう？で、吹奏楽部です。よかったら見学に来てね。あ、先輩自らやってくれてるんだね。吹奏楽部です、よろしくお願いします。あ、先生も。ほら先生ちゃん、もっとお腹から声出して。うん、発声練習ですね。はい、吹奏楽部です、部員募集してます。いい感じ、魅力的な子が勢ぞろい。するよ、ね、いぶきウィンドボーイズ、略してウィンボ。みんな応援してね。都合が悪いところは小声っていうのがいいね。はい、そこのあなた、ウィンボ沼に落ちる気はない？ファンクラブも立ち上げちゃうから、ぜひ応援よろしく。沼に落ちる気って言うとなんかあんまりいいイメージもないけどね。ファンクラブ？そう、ファンクラブ。入ってくれた子には演奏会のお知らせを一足早くお届けしたり、それから部員たちの活動日記や
オフショットなんかも配信しちゃうわよ。力入れるね。まだまだ部員数は少ないけど、応援して後悔はさせないから検討よろしく。まあこういうのってね、子さんが温かく迎え入れられるやつですからね。長く、あ、そこのあなたも、うん、ね、まあ、先行者利益ってやつですよね。いつの間に、あの人も水部の人なんでしょ。綺麗だし話しやすそうな先輩だよね。仲良くなれるかな。中性的なキャラクターだけどね。うん、まあでも部員じゃなくて手伝ってくれてる先輩というか。まあでも受験生なのに優しい先輩だよね。え、違うの？あんなに一生懸命ビラ配りしてるのにどういうこと？そうなっちゃうよね。 To be continued。 ファンクラブ。やっぱりファンクラブっていうのは正解だったわね。まあでもこの先輩たちは不祥事の責任があるからこそ入部はできないっていう事情がありそうだよね。他の部活がただの部員募集なのに比べてインパクトが違うわ。そうね、差別化重要だよね。よし、このままどんどん配っちゃうわよ、先生ちゃん。あら、キヨッシーとソウソウじゃない。おはよう、二人とも。まあ先輩がやっててやらないわけにはいかないよね。あ、セリア先輩、先生、おはようございます。おはようございます。お二人で何をしているんですか？あ、やっぱ知んないんだね。ビラ配りよ。ほらこれ、土日でちゃちゃっと作ってきたの。優秀。先輩がこれを？王政たちが書いたヘナチョコと比べるとまるで月とスポンだな。まあでも芸術のセンスがあるんでしょうね。ひってえ。でもそれな、めちゃくちゃ本格的。なんか音楽できる人って美術もできるイメージあるんだよね。まああれはあれで味わったんだけど、でも褒めてもらえるのはやっぱり嬉しいわね。あ、優しい先輩だね。ちゃんと評価もしてくれるんだね。何度だって褒めちゃいますよ。綺麗でコミュ力も高くてデザインセンスもバッチリっすね。イケボらしね。やだもう、キヨッシー乗せるのうますぎ。太鼓持ちだね。あ、そうだ、ちょうどいいところに来たんだし、あんたたちもこれ配るのを手伝ってくれない？むしろ率先してやるべき。はーい、やりますやります。この間練習したファンサービスの心思い出してよ。苦手なやつ。ちゃんと笑顔で腹から声出すのよ。じゃ、二人は向こうをお願いね。さーて、気合い入れていくわよ。中条、謝らない先生も点点点ですが。どうしたの、先生ちゃん。改めてありがとうございます。こうしていろいろとやってもらえてすごく助かります。まあこの先生としてもね、顧問での指導歴はないからね、頼りになるよね。いいのよ、私も好きでやってるだけだから。でも受験大丈夫？頑張ってるあの子たちを見てると応援したくなっちゃうのよね。うん、最初からその姿勢だよね。うん、一番好感度高い状態かも今のところ。もう引退しちゃったみだけど、これくらいやらせてちょうだい。いわば趣味みたいなもんだから気にしないで。でも文化部、吹奏楽部は3年生冬ぐらいまで続けても大丈夫なんだよね、本来は。ほら、かわいいみんなのために私たちも頑張りましょうね、先生ちゃん。お、ハイタチ両側はいいね。そうですね。はーい、吹奏楽部です。一緒に頑張ってくれる部員と、それからファンクラブ会員も募集してるわよ。うん、部員以外も集めるっていうところが素敵なところだよね。よろしくお願いします。人を巻き込む力。先輩先輩、港も来たから捕まえてきた。ついでに保護者も。おお、保護者って俺？グッジョブよ、キヨシ連行して。うん、タカラ君も入部してくんないかね。アイアイさ、ほら行くぞ、ヒナト。練習か？残念だけど違います。じゃあ俺先に教室に。待った、せっかくだし手伝ってくれない？お、うまく巻き込むね。ファンサービス一番うまいんだし、ほら一緒にやりましょう。なんか部員じゃない人たちが配る感じになっちゃったね。え、でも俺、あら、日直とか？いや、
違いますけど。大丈夫、この先輩も部員じゃないから。じゃあいいじゃない、何も減るもんじゃないし、仲間を助けると思って。はい、これビラね、よろしく。まあでもこういう強引な人も重要だよね。わかりました。吹奏楽部です、部員募集してます。あのよかったらこれもらってください。俺は入ってませんけどって言っちゃダメだよ。お、だからも手伝ってくれてんのか、めっちゃ心強いじゃん、あんがと。だからも吹奏楽部のメンバーみたいだ。もうみたいじゃなくて入っちゃいなよって思うけどね。楽しそうにしてんじゃない。吹奏楽部です、よろしくお願いします。一緒に吹奏楽やりませんか。おはようございます、吹奏楽興味ありますか。もしあるなら放課後を。入る。え、即決。あんたがいるなら吹奏楽部入る。どういうこと。え、後で入部届け渡しに行くから。知り合いではないんだよね。先生ちゃんどうしたの。新任の先生だからそんなにね、顔は割れてないというか、うん、有名じゃないはずなのに。あ、いえ、ちょっと To be continued。 まあ音楽の先生とかね、音楽の顧問とかやってれば他の学校の先生とか知ってたりするケースはあるだろうけど、そのパターンでもないからね。再開、ここまでは今日やっていきましょうか。東地中海で生まれた文明をエーゲ文明と言います。この文明は2つの時代に分かれていて、前期を社会の先生も CD みたいな音源ですね。眠くなる授業。そう、ここで登場、美濃池純太。吹奏楽部員&ファンクラブ会員募集ね。何なんだファンクラブって。やはりって言いながらもね、入ってくれんだね。ほら、せっかくだし純くんも吹けたらきっと楽しいよ。あ、音鳴った。あ、幼い頃やっぱ会ったことあったんだ。すごい純くん、音を出すだけでも難しいのに。うん、俺も経験ないから分かんないけど難しいらしいよね。純太すげえ、俺全然ならねえよ。どうやってやったの、教えて。ね、楽しいでしょ。うん、こういう思い出って一生残るからね。うん、自分もなんか卓球始めたきっかけとかそういう感じだったもんな。あんたがいるなら。はい、じゃあ次のところ、美濃池くん読んでください。先生より滑舌よくは難しそうだね。美濃池くん、よ、今は入部届を書く時間じゃありませんよ。世界史の授業中でしょ。先生の声が綺麗すぎて。まったく、ちゃんと授業に集中しなさい。でもこういうサブキャラにもボイスついてるのいいよね。すんません。再会ってこういうことか。今朝の子何だったんだろうな。あ、これ覚えてないの良くないんじゃない。どこかで会ったことある気がするような。うん、思い出せない。どういうなんかね、機会で会ったのかね。失礼します。あれ、もしかして今ハモっちゃいましたね。あれ、僕の声聞こえなかったかな。この二人合わなそうだね。なんか気まずいかも。後つけるみたいになっちゃってるし、先輩誰に言おうなんだろう。先生。あ、もしかしてまたハモっちゃいました。はあ。先輩相手に。なんでなんで睨まれちゃってるの。僕なんか悪いことしたっけ。ハモるのそんなに嫌だった。まあ悪いことはしてないけどね。
お先どうぞ。でも先輩キャラ初めての入部になるんじゃない、入部という意味では。セリア先輩はね、入部はしてないから。先生は、はい。君は朝の約束通りこれ私に来た。吹奏楽部、あんたがいるなら俺も入部する。告白では。はい、ありがとうございます。でも私がいるならってどういう、あ、これ大丈夫？名前見ても思い出せないのか。これ悲しいよね。あんた昔小学生にトランペットを教えたことはあっただろう。もう何年も前だけど。ああ、なるほど、そういう意味での指導経験はあるから的確に今までも指示出してこれたんだね。トランペットを教えたことなんて、あ、美濃池純太、もしかしてあの時の純くんですか。ああ、まあ声変わりとかもしてるだろうからね。お久しぶりです。大きくなりましたね。またトランペット教えて。はい、もちろんです。それにしても驚きました。まさかこんなところで会うなんて。それは俺のセリフだろう。あんたこそなんでここに。これは好きになっちゃうね。ねえねえ、どういうこと、何この状況、全くわかんないんだけど。まあ吹奏楽やってるとモテるということですかね。デビーコンティニュード。でもこれで追加メンバーが入ったっていうタイミングになりますね。まあ、今回はここまでにしておこうかと思いますが、まあ、男性目線で彼の気持ちを紐解く乙女ゲーム実況という形で今後もやらせていただきます。お気に召した方は高評価とチャンネル登録のほどお待ちしております。というわけで、今回もご覧いただきましてありがとうございました。また次回もお待ちしております。